私鳥取県米子市っていう非常に言ってみたら田舎で生まれた子供なんですけども、田舎で結構田んぼとかもあったり自然が豊かなのに、なんかカエルの存在に別に気づいたことそんなになくて、ある時期まで。逆になんでこんな今となってはちっちゃい頃カエルをあんなに見てなかったんだろうって非常に後悔してるんですけども、それぐらいカエルというか生き物にそもそも興味がない子でした。だからなんかよく聞かれるんですよね。やっぱりもうちっちゃい頃からカエル好きだったんですかとか聞かれるんですけど、全然そんなことはなくて、